はい、今日もパンダの日本人演習編いきますよ。今日の白黒をつけるアイデアはこれです。月の1から3の分を年代順に配列したものを選びましょう。というわけで、1番、孝行天皇の即位に際して藤原の元常が初めて関白に任じられた。ここは孝行天皇が何年に即位したかとかって正直覚えてないんだよね。で、僕もわかんないんだけど、藤原の元常が初めて関白に任じられたっていうのと、この2番3番との、前後関係というか順番が分かれば解けると思うよ。ちょっとじゃあ2番3番も見てみよう。2番は、藤原の時平らの作法によって右大臣菅原道真が太宰権の土地に左遷された。左遷都にいたんだけど、九州の太宰府に左遷されたわけですよ。そうだね、時平とか菅原道真が左遷されたっていうのがキーワードかな。じゃあ3番、幼少の清和天皇が即位した後、藤原の義房が臣下として初めて摂政を務めた。これもやっぱり清和天皇の年代っていうのがパッと出てくる人はいいんだけど、そうじゃなくて、むしろ藤原の義房が臣下として初めて摂政になった、その初めて関白とか初めて摂政とか、これが順番が分かるといいよね。で、覚えるポイントとして僕が考えたのは、やっぱりこれ摂関政治っていうじゃん。で、実際摂政が初めてになった人が出てきて、次に関白に初めてなった人が出てくるんだ。摂関の順番なんですよ。だから1と3で考えると、3番が摂政初めてになったよ、1番が初めて関白になったよっていうので、まず3と1では3が先で1が後ってなります。いいかな。あと問題は2番だね。2番が、これが菅原道真が太宰府の土地に左遷されるっていうのがあるんだけど、ひょっとしたら元常の子供が時平さんが元常の子供だよっていうのを知ってるとやりやすいでしょう。そうじゃなかったとしても、あとはじゃあ菅原道真が太宰府の土地、これはね901年なんですよ。これとかこれよりも後なんだよね。で、例えば清和天皇の時代だと842年昭和の変とか、866年応天門の変ね、火事になっちゃうやつ、ポーって火事になるやつです。ちょっと悲しいみたいだったけど、おーおーおおって火事になるやつですよ。応天門のやつっていうのは万大納言絵巻で知られるやつだね。っていうふうに、まだ他の士族を、友氏とか立花の早成さんとかが失脚する事件があった時は清和天皇の時なんです。なので、答えっていうのは、時平は元常の子供で摂政関白の順番だね。なので3番1番2番になります。なので丸3が正解。あ、分かったかな。いいかな。ポイントは、摂政に初めてなる義房、その次が関白に初めてなる元常、これも親子だね、養子だけどね。でさらにその子供の時平の時に菅原道真が太宰府の措置に左遷されたんだよね。正体の変って言います。このあたりを押さえておきましょう。摂政関白正体の変で左遷。というわけで今日もありがとうございました。また会いましょう。バイバーイ。なんでいるか、僕はパンダの日本史で有名なパンダですよ。知らないの？君、人生損してるよ。なんだっけ？というわけで、Always be ambitious。まずはチャンネル登録してね。よろしく。